ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。あれだけ太陽カンカンだったのに、なんだか最近ずっとどんよりしているな。一応夏が終わったってことかしら？今年の秋は短いみたいだし、しっかり楽しみたいわ。それにしても、今年は異常なくらい気温も高かったし、台風や竜巻の被害なんかもすごかったわね。実際同じアジアの中国では、つい先日にも今年最大の台風がやってきていたぞ。同国のずさんな排水設備のせいもあって街は大パニックとなり、222万人以上が避難する騒動となっていたぜ。なんですって？ってことで今回は、中国を襲ったのはスーパー台風について解説していこう。ゆっくりしていってね。ってことで早速、中国を襲ったとある台風について解説していくぜ。ただの台風なのに、わざわざ取り上げるの？って思うけど、それくらい大きな騒動が起きたものだった。ってことよね？そういうことだぜ。国内はもちろん、世界で話題となるくらいの出来事だったんだ。ほう、気になるわね。その理由は単純に、台風の規模が大きかったってことかしら？というのも、その台風18号は、現時点で今年最強クラスと言われている。その名も、ラガサだ。確かに言われてみれば、少し前にテレビやネットで名前を見かけたかも。一体その台風18号ラガサは、どれほど強力だったのかしら？順を追って解説していこう。まず台風18号は西太平洋で発生し急速に発達。最大風速は海上で毎秒55メートル、16級に達し、中心気圧は930ヘクトパスカル前後まで低下したんだ。これって、平均的な台風と比べてすごいの？めちゃくちゃにすごい。その凄さを比較するために、普通の台風の風速中心気圧のデータを見てもらうか。お願いするわ。まず風速からだ。一般的な台風の最大風速は、毎秒30、40メートルで、40を越してくると強い台風と言われ始めるって感じだな。つい先日中国を襲った台風18号ラガサの最大風速は、海上で毎秒55メートルだから、超強力な台風ってことになるわね。だろ？そして今のと同じことが、中心気圧でも起きている。平均的な台風では、約950から990ヘクトパスカルとなっているが、ラガサは930ヘクトパスカルだった。凄まじい威力の台風が、ついこの間中国に来ていたのは、十分にわかったわ。なんてたって今回の台風は、一時はスーパー台風とも評価されていたくらいだからな。ってことは、受けた被害もやっぱり大変なことになっていたのかしら。ああ、ラガサは台湾や香港を経て、9月24日夕方に中国本土、関東省陽光支配リンダオ付近に上陸。近づくにつれ勢力は多少弱まったものの、現地は大変なことになってしまったぜ。元が強すぎて、時間が経っても強い台風のままだったのか。まさに今言ってくれた通りだな。弱まったと言っても、上陸時の最大風速は毎秒40メートルで、依然強い台風に分類される規模だったんだぜ。それじゃあやっぱり、雨も風もすごかったの？ああ。上陸直前まで海上で勢力を蓄え、大規模な風と非常に激しい雨を広範囲にもたらした。すぐに沿岸都市では、事前に大規模な避難や交通の運休が実施され、約8万隻の船が大慌てで港に戻っていった。先に動けたのは不幸中の幸いか。でも、やっぱり街は大変なことになったんでしょ？ああ。一瞬で街中が浸水や停電、倒木といった被害で相次いだぜ。じわじわと被害をもたらす感じではなく、本当に中国に着いたすぐの時から、台風は暴れ回った感じね。そう。SNS にアップされている映像からは、その被害の深刻さが伺える。特に敷地内に濁流が暴れ回る様子は圧巻で、中国の複数の建物は沈没船のようになっていたぜ。そこに、強烈な風も吹き荒れていたんでしょ？その通り、建物の倒壊や屋根の吹き飛び、高層マンションが基盤ごと揺れるといった恐ろしい状況が各地で確認されている。そこら中が大量の水で溢れている部分だけじゃなく、屋根がなくて激しく揺れるところまで、沈没船みたいになっちゃっているじゃん。そんな地獄が広範囲に広がったため、避難規模もとても大きかった。当局は段階的に住民を避難させたのだが、その数は222万人以上だと報告されている。すごい規模だ。中国は人口が多い分、こういった時の被害の規模も、やっぱり桁違いね。そして、もちろんこんなことになっているのは、一般の民家だけじゃない。企業の工場や交通インフラも、被害に巻き込まれたわけね。広東省では空港や鉄道の計画運休、工場の操業停止などが広がった。ってことは、経済的ダメージもすごそう。
だろうな。しかも台風が通過した中国南部の沿岸部は、産業と人口が特に集中している地域だ。そういえば広東省そのものも、すごい大規模な町だっけ。ああ。中国の省の中で、最大の人口を持っていることに加え、中には四港デルタと言われる、国で最も経済が発展した地域がある。そうだったの？その四港デルタって、具体的にどんな風に賑わっていたの？製造業の中心地って感じで、何でもあった。一部では世界の工場と呼ばれるほど、電子機器、電気製品、医療、玩具、家具などの生産が集中しているぜ。超シンプルな話、人も工場も会社も全部いっぱいある街ってことね。そう。特に広東省の深センは、中国のシリコンバレーと言われ、ファーウェイやテンセントなどの本社も立地している。自動車産業の拠点としても有名な街で、トヨタやホンダなど外資の工場も進出しているぜ。聞けば聞くほどすごい街じゃない。海と面していて貿易がしやすいってのも、一つの要素なのかしら。その予想、大正解だぜ。広東省は南シナ海を通じて輸出入が盛んで、世界市場と直結。広州港、深セン港は世界でも有数のコンテナ取扱量を誇るからな。想像していた何倍も、賑わっている街だった。海が近いことで、大量生産したものをそのまますぐ世界に送れる。そんな地理的魅力も併せ持っている街なのか。ああ。だからこそ台風や自然災害が直撃すると、経済的にも社会的にも、甚大な影響を受けやすい地域となっているわけだぜ。そういえばそういう話だったわね。それにしても、ここ最近中国で台風が多すぎじゃないかしら？その理由は一言で言うなら、地球温暖化となっている。確かに日本も、今年の夏はいつも以上に暑かったもんね。ああ。近年、南シナ海や西太平洋沿岸域で、海面温度の上昇が観測されていることに加え、同地区の大気の環境が変わってきていることが、台風に大きな影響を与えているみたいだぜ。そしてこれらは、台風を発生しやすくする理由だけじゃなく、台風の威力規模を近年強めている理由にもなっている。言われてみれば、中国の台風は数だけじゃなくて、今回のラガサみたいに、規模が桁違いのものも増えているかも。ああ。海水温の高さが勢力を急激に強める要因となると同時に、大気の環境が変わって台風を弱めにくい状況も生み出されている。こういった背景が重なって、近年中国では強力な台風が大量発生しているのね。今年の夏だけでも、7月から怒涛の台風ラッシュに襲われ、ラガサ発生と同じ9月にもタパが中国を襲い、広東省の交通を混乱させる停電を誘発。8月には数十億元規模の経済損失を生んだカジキもやってきていた。数十億元って、日本円で言ったら大体2000億円じゃない。我々が平年より暑いなって言っている間に、中国ではそんなことになっていたのね。でも、この夏自然災害にボロボロにやられすぎて、さすがの中国は学んだみたいね。今回の台風18号ラガサに対しては、人や船を早めに動かして、被害をまだ抑えていた風に見えたわ。良いところに気がついたな。確かにラガサに対して地元政府は、避難はやりすぎなくらいがちょうど良い。早めに広範囲で動くことを重視したようだ。実際のところ、具体的にはどんなアクションを起こしていたんだろう。今まで以上に早い避難所の開設、排水ポンプの設置、非常用電源の準備、などだな。ほう？ここだけ聞くと、そこそこいい感じの対応に思えてくるけど、結果を見れば、十分な対策とは言えないな。そういえば、広東省の家も工場も、屋根は吹き飛んで屋内には濁流が流れ込む、沈没船状態になってたわ。そう、まさにポイントはそこなんだな。確かに今回は、早めに避難を促せたかもしれないが、建物の崩壊や高層マンションの揺れといった、大きな被害が出ているのも事実。問題なのは、中国の建築品質やインフラ構造の脆さなんだ。確かに、ラガサが規模の大きかった台風とはいえ、屋根が吹き飛んだり、街が水で溢れ返ったり、簡単にやられすぎ、大きな被害を生みすぎなのかも？そう言われても仕方ないくらい、中国は何かと作りが脆いんだ。例えば、今回の台風で工場の屋根が多く吹き飛んだようだが、工場なんて一番頑丈に作っていなきゃダメだろ。確かに、街と家が泥水で埋め尽くされた原因だってそうだ。中国の街づくりがずさんなせいで、より大きな被害が生まれている。つまり、中国が今こんな大変なことになっているのは、地球温暖化によって威力を増した台風や自然災害のせいだけじゃなくて、ちゃんと街づくりを行ってこなかった、中国にも責任があるってこと？完全にその通りだ。
なんなら台風によってもたらされた被害は、自然災害によるものではなく、人災だという声も多いくらいだからな。そこまで言われるなんて、町そのものに相当問題がありそうね。具体的には、どんな課題を抱えているのかしら。一番はやはり、都市の排水インフラが改善されないまま、昔の古い状態で何年も放置されていることだな。はい？どうして中国は放置しているの？いろんな理由があるんだろうが、やっぱり目立たないからだな。いや、全然意味がわかんないんだけど。中国の都市開発では、高層ビルや高速鉄道のような、誰が見てもわかりやすい見栄えの良いインフラに資金が集中される。逆に地下に埋まって排水管や下水道、ダムの整備なんかは適当に済ませ、今も放置されているんだぜ。そんなひどすぎる話が本当にあるのね。中国産の商品における品質問題はたびたび話題になるけど、同じことがまさか街づくりの中でも起きていたとは。びっくりだよな。しかしこの話は事実で、大都市北京市でも多くの排水設備は、1960から80年代に整備された旧式のままになっている。ふむふむ。確かにこうした根本的な問題を解決しない限り、中国はこれから台風が来るたび、毎回とんでもない被害を生むことになりそう。どれだけ早めに対策したって、やれることに限度があるわ。いくら人を逃がしても、中国の莫大な数の国民全員を守れるわけがないしな。それこそ少し前に話したけど、広東省ってものすごい大規模な町だもんね。ああ。人口は約1億2000万人超と、中国の省の中で最大だ。それならなおさら、どれだけ早く人を避難させるかってのは、少しずれた対策に感じてくるわ。それに、どれだけ迅速に市民を逃がせたとしても、台風が来るたび毎回街が崩壊していたら、いくらお金があっても足りないぜ。避難を早める工事現場を停止する、観光地を閉鎖するとかじゃなくて、もっと根本から中国は見直す必要があるってことか。そう言われているな。とはいえ、今まで都市部から地方まで、街づくりをサボってきたツケは大きい。すぐに直せる問題じゃないと。おまけに地方政府はどこも腐敗しきっていて、こうした災害時のたびに、国から出る支援金は毎回闇に消えていく。政府関係者の誰かが横領しているわけね。街を作り直すとしても、いつものごとくまた何かしら問題が起きそうだし、中国は自然災害を完璧に対策することは、一生できないのかもしれないわ。実際のところ、いろんな人が同じように考えているみたいだな。ひとまず、地元政府がどれだけ今回の台風ラガサの被害を復旧できるかが、一つの分かれ目になりそうなところだぜ。確かに。そしてこれから台風が増えるであろう。秋本番を迎える中国がどうなっていくかにも要チェックだわ。そして長期的に見て、防災インフラ整備に力をちゃんと入れられるかどうかにも、しっかり目を配っていきたいわね。中国 VS 自然災害、これからもいろんな意味で注目だぜ。そういえばこんな話耳にしたんだけど、ロシアが食料準輸入国になりつつあるって本当？ああ、本当だぜ。これは結構衝撃的なニュースだよな。ロシアって長年、小麦やトウモロコシなんかの、穀物輸出で稼いでた農業大国なんだ。でも今、そのイメージが崩れてるぜ。輸出国だったのに、いきなり輸入国って、それ、実は相当やばくない？ああ、その理由の一つが、農業資材の不足だな。肥料とか農薬、それに種や農機具なんかも、今は手に入りにくくなってる。制裁の影響で、海外からの輸入が止まったり滞ったりしてるんだ。実はロシアの農業って、かなり外国の技術や資材に頼ってたんだよな。じゃあ、畑はあっても育てる手段がなくなってきたってこと？ああ、まさにそうなんだ。しかも追い打ちをかけるのが、戦争によるインフラの摩耗だ。農村部でも物流が滞ってて、収穫しても運べない、保存できないって問題が山積みなんだ。それってもう、根本的に国の食料システムが崩れ始めてるってことよね。そうなんだ。しかもな、2014年に始まった輸入大外し政策って覚えてるか？ロシアが自国で賄う。って言って、西側の食品を締め出したやつ。あれね。フランスのチーズやポーランドのリンゴが目の敵にされてたような。でも結局、その反動で自国の農業が逆にダメージを受けて、今や輸入に頼るしかない状態だ。つまり、政策の自爆だな。うわぁ、自分で自分の首を絞めちゃった感じね。しかも最近は、ベラルーシ経由の物資供給ルートまで一時的に止まってた。食料や日用品がロシア国内に入りにくくなって、都市部では品不足と価格高騰が進んでる。
本当に、なんだかソ連末期みたい。まさにそう言えるかもな。一時的な不調じゃなくて、構造的に崩れ始めてるんだ。これから冬を迎えるロシアにとって、この食の問題は深刻な危機になるかもしれないんだ。しかも、それだけじゃ終わらないのよね。食料に続いて、工業製品まで大変なことになってるって。ああ、今ロシアでは物が作れない国になりつつある。最新のデータでは、工業製品のうち129品目中、128品目で生産が縮小してるって報告されてるぜ。ほとんど全部じゃない？ああ、しかも、これは日用品から機械、部品、精密機器まで全部含んだ数字なんだ。別の調査では、130品目中129品目とも言われてるくらいだぜ。どうしてそんなことになってるの？やっぱり戦争の影響かしら？ああ、戦争の影響で部品の輸入が止まり、西側からの制裁で、多くの原材料や電子部品が手に入らなくなったんだ。しかも、自国で代替品を作る技術も人材も足りてない。結局、海外の技術や輸入に頼ってた部分が多かったってことなのね。さらに悪いのが、国内の企業が中国製などの安い輸入品に押されて、次々と撤退倒産していることだ。その結果、工業の基盤が大きく崩れ、物が減って価格が上がり、国民の生活が苦しくなっていて、作れない、足りない、高い、でも給料は増えないっていう、地獄ループに突入してるぜ。買いたいけど買えない、生活がどんどん苦しくなっていくってわけだな。そんな中で、政府はどう対応してるの？そこがまたやばい。なんと、付加価値税を 20% から 22% に引き上げたんだ。この状況で増税、意味がわからない。国の税収を少しでも増やしたいって思惑だが、経済全体で見れば、焼け石に水って専門家も言ってるぜ。しかも、この税が製造段階で何十にもかかるから、実際の物価は 2% どころか、5から 10% 上がる恐れもあるんだ。ってことは、物がないのに、ますます高くなって手が届かなくなる。まさにインフレ地獄だな。この悪循環が、ロシアの経済、いや国民の暮らしそのものを蝕んでいくわけだ。でも、それだけじゃないんだ。実は、物資の輸送ルートも大きく制限されているんだ。輸送ルート？どういうこと？ベラルーシとポーランドの国境が封鎖されて、陸路での物資の流れがほとんど止まっている。そのせいで、食料や日用品がロシア国内に入りにくくなっているんだ。そうなると、工業製品や食料がさらに不足しちゃうわよね。ああ、しかもこの封鎖は長引いている。ただ、少し変わった動きもあって、トランプ政権がベラルーシの航空会社ベラル航空への制裁を一部緩めて、航空便での物資輸送を再開させようとしているんだ。航空便なら物資が入るの？それはいいわね。確かに飛行機なら運べるけど、量が少なくてコストが高い。大量の物資を運ぶには、やっぱり陸路や鉄道が必要なんだ。でもそれらが封鎖されているから、物資不足はすぐには解消しないのよね。まさにその通り。今のロシアは、輸送ルートの問題と物不足、二つの危機に直面している。この状況がロシア国民の生活をますます厳しくしているんだ。輸送ルートが制限されてる中で、物が足りない、値段が上がるってだけでも十分厳しいのに、それに加えて、あの冬が来るんでしょ？もしかして、インフラ面でも大変なことになってたりするの？その通りだぜ。実は、ロシアではすでに日常生活の根っこが壊れ始めてる。特にこの冬は、極寒地域での公共インフラの崩壊が、大きな危機になると見られているんだ。公共インフラって、例えば暖房とか電気とか水道とか？そうだ。中でも深刻なのが、サハ共和国やクーツクのような、マイナス50度にもなる極寒地域だ。例えばある町では、電力会社への未払いでボイラーが停止し、学校に暖房が入らず、子供たちが防寒着のまま授業を受けているって報告もある。それってほとんど命の危機じゃない？暖房がなかったら冬を越せないわよね。本当にギリギリの状態なんだ。夜間だけ暖房が入る町もあれば、暖房機器自体が、老朽化や資金不足で使えない場所も増えている。ロシアは広すぎて、地方への支援が全然届いていないんだ。水道はどう？ちゃんと水は出てるの？それもやばい。ロシア下院の委員会の報告によると、上下水道の更新率は年 2% しかなく、本来必要な最低ラインの 4% にも届いていない。じゃあ、壊れたインフラを直せる人も足りないってこと？そうだ。その結果、水が出ない、電気が止まる、暖房が使えない、医薬品が届かない、といった機能不全が、地方都市からじわじわ広がっている。これは戦場じゃなく、日常の崩壊なんだな。それって、もしかしてドンバスみたいな状態がロシア本土でも？鋭いな。
まさにその通りで、ドンバスの再来なんて言われてる。ロシアがウクライナで撒いた破壊の種が、今、自分たちの足元で根を張り始めてるんだぜ。どういうこと？外では戦争、内側では経済崩壊ってこと？その通りだぜ。戦争ってのは、外にだけ被害を与えるもんじゃない。ロシア政府は軍事費を維持するために、国内に増税って爆弾を落としたんだ。増税って、例えば何が上がるの？付加価値税だな。今の 20% から 22% に引き上げる案が出てる。ちなみに、数年前までは 18% だったんだぜ。2% の引き上げって言うけど、製造の段階で何十にもかかるから、最終的には物価が 50% も上がるかもしれないって聞いたけど、その通りだ。結局、重くなるのは消費者の負担ってわけだな。インフレは進むし、供給は止まる。銀行からは資金が流出して、企業も投資を控える。まさに三重苦だ。じゃあ、物があっても高すぎて買えないって状況に。それがスタグフレーションだ。経済は停滞してるのに、物価だけが上がる。しかも給料は増えない。割を食うのは、いつも一般庶民だ。でも政府は、戦争は順調って言ってなかったっけ？ああ、でも現実は違う。国民は財布の中身で真実を知ってる。そんな中でも政府は、国内の不満を外に向けようとしてるんだ。例えばどんな感じなの？ NATO やポーランド、ルーマニアへの挑発行動だな。戦争を外に広げて、国内の怒りをそらそうとしてるんだ。なるほど。でも、そんなのいつまでも通用するとは思えない。ああ、そろそろ限界だろうな。結局さ、ロシアの経済はボロボロってことでしょ。でもそれをごまかすみたいに、外ではどんどん軍事行動を強めてるわけね。ああ、国内が崩れれば崩れるほど、戦争で国民の目をそらす必要があるからな。今、特に注目されてるのがカリーニングラードだ。ロシアの飛び地よね。バルト海沿いで、NATO の真ん中にポツンとあるあそこ。そう。で、そこに最近、REB センターっていう、巨大な電子戦施設が作られたって話がある。通信妨害とか、GPS の撹乱、衛星ネットワークの遮断とか、つまり NATO の目と耳を潰すための装置だな。それ、もう完全に攻撃準備じゃない？防衛どころか、先制攻撃の構えに見えるわよ。しかもな、カリーニングラードへの物資輸送は、まだリトアニア経由で地上ルートが通ってる。つまり、制裁の抜け穴が今も生きてるってわけだ。それってさ、ヨーロッパが自分でロシアに酸素を送ってるようなもんじゃない？まさにそれなんだ。で、ロシアが次に狙ってるとされるのが、スバウキ回廊だ。ポーランドとリトアニアの間の、細い陸の通路よね。もしあそこをロシアとベラルーシが制圧したら、バルト三国は NATO から完全に孤立するわね。そうなれば、戦争が一気にヨーロッパ全体に広がる。起爆スイッチになりかねないんだ。やばすぎる。それだけじゃない。2025年に予定されてるザーパド演習も要注意だ。ロシアとベラルーシが行う大規模軍事演習で、専門家の中にはこれを隠れ蓑にして、奇襲侵攻を仕掛ける可能性があるって見てる人もいる。表向きは訓練でも、実際は開戦準備って、ウクライナ侵攻の時と全く同じじゃない。さらに最近、ドローンの領空侵犯も増えてきてる。ポーランドやルーマニアにロシアの無人機が入り込んで、25機中、迎撃できたのはたったの3機だ。それだけ？しかも NATO 側は、1機撃ち落とすのに70万ドルのミサイル使ってるって聞いたけど。ああ、ロシアは、たった数百ドルのドローンを飛ばすだけで、NATO に何十倍ものコストを強いてる。完全にコスト非対称の消耗戦だな。このままだと、西側は長く耐えられそうにないわね。現実味がどんどん増してきてる。もう戦争は遠い世界の話じゃなく、明日にも始まるかもしれない現実なんだな。でも、NATO も EU もなんか反応が鈍くない？ 2022 年の時点で国境封鎖とか、もっと強い対応ができたはずでしょ。それをやらなかった。制裁の抜け道を放置したせいで、中央アジア経由で物資がロシアに流れ続けた。その結果、カリーニングラードにも物が届いて、ロシアは長期戦を続けられてるんだ。つまり、ヨーロッパ自身がロシアに酸素を送ってたってことよね。まさにそう。そして今、そのツケが回ってきてるんだ。9月10日と13日には、またロシア製ドローンがポーランドとルーマニアの領空を侵犯。さっきも言った通り、25機中、迎撃成功はわずか3機。で、1機に70万ドルのミサイル。ロシアはたった800ドルのドローンでそれをやってるんでしょ？コスト構造がめちゃくちゃじゃない。ロシアにとっては挑発と実験。NATO にとっては損耗と出費ってわけだ。もし戦機同時に来たら、今の NATO じゃ防げないわね。その通り、軍事基地が壊滅する可能性すらあるし、電子戦への対応も全く追いついてない。
旧式の戦車や戦闘機には予算がつくのに、無人機やサイバー、電磁戦の分野は軽視されたままだ。もう古い体制が命取りになってるのね。実際、今の NATO 軍は、弓矢で機関銃に立ち向かうようなもの。って皮肉まで言われてる。ドローンがポーランドに入っても、ドイツもフランスもイギリスも完全に沈黙だった。それじゃ、連帯どころかバラバラじゃない。しかも、トランプ政権の姿勢も問題だ。NATO に無関心な上に、むしろロシア寄りって見方もある。アメリカって今、国内がぐちゃぐちゃで、もう海外に構ってる余裕ない感じだしね。だからプーチン大統領も、アメリカを全く恐れていない。皮肉なのは、ロシアが欧州に侵攻してこないのは、ウクライナが命がけで止めてるからなんだよな。でも、それを分かってて見て見ぬふりしてる国も多いってこと？まあ、今の NATO はウクライナに安全保障を丸投げしてるようなもんだな。でも、ようやくポーランドがベラルーシとの陸路国境を全面封鎖した。制裁回避品の流通を止めたのね。でも、ちょっと遅すぎたんじゃない？正直、そう思うぜ。で、次にロシアが狙ってるのがスバウキ回廊だ。もしあそこが取られたら、バルト三国は完全に孤立。NATO の東の防衛線がズタズタにされるじゃない。そう、ロシアの狙いはまさにそこ。で、そのシナリオはもうほぼ見えてるぜ。まず最初に来るのが、シャヘド型ドローンによる大量の飽和攻撃だ。NATO はドローンへの迎撃能力が弱いから、これだけで混乱を引き起こせる。しかも物量戦になったら、コストの面でも西側が不利よね。次に、カリーニングラードからの電子戦。これで NATO の通信とか指揮系統を妨害して、下手すや GPS まで機能しなくなる可能性がある。視界も通信もない中で戦うなんて、絶望的じゃない。で、ロシアが予定してるザパード2025を使って、奇襲をかけてくる。表向きは軍事演習、でもその裏でこっそり実質的な開戦を始めるんだ。2022年のウクライナ侵攻と全く同じパターンじゃない。最後の手は核の威嚇。西側が腰を引けて、誰もリスクを取りたがらないように仕向けてくる。怖いけど現実味があるわね。で、アメリカはどう動くの？今のところ、トランプ大統領が政権にいる限り、何もしないって見方が強い。それどころか、プーチン大統領と裏で手を組む可能性だって否定できない。まさか。でも、アメリカって今、国内の混乱で手一杯なんでしょ？そう。事実上、内戦寸前って言われるほど分断が進んでる。国外にまで手を伸ばせる状況じゃない。EU や NATO は、もうお金を取るか、安全を取るか、選ばなきゃいけない時に来てるわけね。そうだ。中途半端な対応じゃ、もうロシアの勢いは止められない。ほんと皮肉よね。ロシアはもう呼吸すら苦しそうなのに、EU が抜け穴を残すから、かろうじて生きていられる。兵士を送らずに物流を止める。それだけでも勝てる可能性はあったのにな。結局、その判断を先送りにしてきたツケが今、回ってきてるんだ。で、その抜け穴の一つが、リトアニア経由のカリーニングラード輸送ってこと？ああ。今もここが最大の抜け道として残ってる。これを止められない限り、ロシアの軍事力は維持され続ける。じゃあ、欧州の安全はそこにかかってるってわけね。過言じゃないと思うぜ、マジで。この先、どうなっていくのかしら。ポイントはこの冬だな。ロシアにとって、相当な分岐点になる可能性がある。冬って、そんなに深刻なの？ああ、下手すりゃ命に関わる。暖房が止まる地域が出てきたら、ただの不便じゃ済まない。極寒地域じゃ暖房がなけりゃ、本気で投資のリスクがあるんだ。それ、国の機能としてもやばいじゃない。そう。上下水道は凍結、医薬品の物流も止まる。都市の機能が麻痺すれば、日常生活そのものが崩壊する。つまり、寒さが国家の統治能力を試すってわけね。さらにそのタイミングで、国民の不満が爆発したら、地方政府や自治体が崩れて、治安も悪化する可能性がある。でも、プーチン政権って、そういうのを外に敵を作ってごまかそうとするでしょ？そう、その兆候がもう見えてる。一番危ないのがスバウキ回廊だ。NATO の急所ね。もし手を出せば、戦火が欧州全体に広がる可能性もある。しかも、カリーニングラードへの補給が続いてる限り、ロシアはその準備ができる状態にあるな。やっぱり、EU と NATO がどんな選択をするかが、今後を左右するのね。ああ。制裁の封鎖を強めるか、それとも抜け道を残すか。ドローンや電子戦への対処も問われてる。結局は利益を取るか、安全を取るか、その判断を迫られてるのは、EU も NATO もアメリカも一緒ね。この冬をどう乗り切るか、その間に何を選び、何を諦めるのか。多分、この冬が歴史の分岐点になるかもしれないな。まさかロシア国内が、ここまでボロボロになってるなんて思わなかったわ。
ああ、現状はかなり深刻だ。食料も工業製品も不足して、インフラもガタガタ。そこに増税と物価高が追い打ちをかけて、国民の生活はどんどん苦しくなってる。戦争と経済崩壊が同時に進んでるって、まるでソ連末期みたいね。しかも、外に敵を作ってごまかすために、軍事行動をどんどんエスカレートさせてる。この冬、生活基盤が崩れたら、国の統治も治安も一気に壊れるかもしれない。どうなるかはわからないけど、平和的な解決ができるといいな。戦争と経済、外統治、どっちも限界が近づいてる感じがするもの。だからこそ、今後の動きはしっかり注目しておく必要がある。焦らず、でも目をそらさずに、な。解説はここまで。わかりやすかったかな？というわけで、この動画を気に入ってくれたなら、チャンネル登録をよろしく頼むぜ。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。またゆっくりしに来てね。